抜けたまってそうらえば平将門が娘さつき姫なる者怪しい妖術を得得なしなお滝夜叉姫と改め長命に背き領民を苦しめること数知れずよってこれを成敗せよとの勅命を被りたれなこれより下総の国を指すよいそがん小僧をうなり「
いや